皆様ごきげんよう、案内人のワンダーです。今回はジョセフさんが10月1日に配信した、火曜日恒例の予言の3回目をご紹介します。2024年10月1日の予言。Q の波動は人道支援を司り、例えばハリケーンヘレンによる惨事が人道支援を呼び起こします。そのような動きは9月末から10月初めにかけてすでに始まっているのです。そして今人道支援の波はノースカロライナなど嵐で荒廃した地域へ差し伸べられようとしています。去年の11月だと思いますが、その時のチャネリング予言で大規模な人道支援が呼びかけられると予言しました。覚えているでしょうか？それが破滅的な地震や嵐の後に起こるとお伝えしました。日本とアメリカにその大規模災害が襲ってからと予言したのです。そのような出来事がきっと10月に起こるような気がします。以前太平洋の海底が大きく隆起して大地震を引き起こし、複数の地域が津波に襲われると予言しました。日本の南部とフィリピン、インドネシア、ハワイの一部、そしてアメリカの西海岸にまで津波が到達するでしょう。その海底の隆起が太平洋で発生すれば2つの地震を引き起こします。1つはアメリカの西海岸でカリフォルニアとオレゴン、そしてカナダの沖合で起こるでしょう。それは気象予言で地図を見ながら指示した島の近くで今まで何度も予言してきた地域です。Q の波動は人道支援などを司り、この月はそのような動きを見ることになるでしょう。私が予言したような巨大地震の後に大々的な人道支援があるのでしょうか？それは起こり得るのでしょうが、必ずしも Q の波動である2025年に起こるわけではありません。人道支援やそれに向けた努力は2025年に最も焦点が当てられることになるでしょう。そのような出来事が次のエネルギーシフトの時期である今年の12月に起きてもおかしくはありません。そして来年の1月に人道支援があるのかもしれません。どうか皆様光を抱いてそのような出来事が回避できるよう祈りましょう。来るべき地震や地殻変動を避けることはできるのです。そのような事態になる前にスピリットはきっと知らせてくれるでしょう。それは火山噴火を伴いますが、私たちは何よりもまず火山を注意深く見守らなければなりません。これから様々な情報をライブ配信などを通じてお伝えすると思います。Q の波動は周期の終わりや死を表すことを昨日配信し、10月予言でもお伝えしていますのでご覧になっていない方はぜひともご覧ください。そこでは占星術や数秘術を駆使して具体的な予言をお伝えしています。昨日はさらに多くの逮捕劇が起こるとお伝えしましたが、以前スピリットはそれらの逮捕のうちのいくつかは政治的な動機によるものだと語っていました。誤った罪状や司法制度がカルマの清算を最終的に迫られる事態になるでしょう。先週はニューヨーク市長であるエリック・アダムズが起訴され、彼は唯一民主党員の中で不法移民がニューヨークを破壊していると主張していました。彼が泣き叫ばなければならないほど多くの事態を私たちだって処理することはできません。今やアメリカ全体が同じ状況であり、あまりに多くの不法移民がいてどうしようもない事態に陥っています。そのような事態は他の国でも起きていて、アメリカだけでなくオーストラリアやイギリス、そしてフランスなど多くの国が同じような状況なのです。それもまた国連の企みであることはわかっています。ニューヨーク市長が起訴されたのは民主党側の策略だったのでしょうか？それはまた去年彼がショーン・コムズにニューヨーク市の名誉市民の鍵を渡したことと関係があるのでしょうか？どうして彼はショーン・コムズにそれほどまで寛大に接するのでしょうか？一体どれだけの資金が動いたのでしょうか？スピリットから2つの予言が降りてきましたが、今回の事態でアダムズ市長は辞任に追い込まれ、市長だけでなくニューヨーク市の教育長も起訴されるでしょう。
そのような政治的な動きにより人々の家にまで捜査班が押し入ってきます。そうすることで真実が次々に暴露されるでしょう。その中には冤罪も含まれるとスピリットは語っていましたが、ほとんどの逮捕者は有罪です。そして罪を免れる輩もいるでしょう。これから真実が暴かれますが、悪人たちはそんなことすら予測できていません。そして大量逮捕が進むのです。逮捕といえば、過去に見た別のビジョンでは多くの人たちが刈り取られるのが来年起きる大きな出来事となるでしょう。多くの人々がこの世を去り、また逮捕されるのです。それは何も以前予言した指導者や有名人に限ったお話ではなく、そのような事態を特に来年顕著に見ることになるでしょう。それだけでなく、闇の網に関わった人たちもまた大量に逮捕されると思います。最終的にそれらの予言が現実となるのを見届けることになるでしょう。報道によれば、3421人の逃亡犯たちが国を挙げた捜査で逮捕されました。その中で534件もの武器を押収し、50万8000ドル以上のアメリカドル、456キログラムの違法麻薬も見つかりました。これは最近実施したノーススター作戦の一環です。これは最も凶悪な犯罪者のいる都市で実施されました。これでもまだ不十分だと思いますが、これが始まりの合図なのです。大量逮捕が将来起こると私が予言し始めたのが2017年からでした。これはまだ始まりに過ぎず、10月にはまた新たな大量逮捕の波が来るでしょう。この動きに明確に反対する指導的な立場の人もいて、例えばアレックス・ジョーンズやイーロン・マスク、そしてタッカー・カールソンです。X やランブル、そしてトゥルース・ソーシャルなどの多くのプラットフォームでそのような動きがあるでしょう。どうか注意して見ていてください。そして私は2016年には私たちの足元に地獄が広がっていることも見えていました。地下トンネルで邪悪で不吉なことが行われていることや、邪悪な悪人たちは1970年代の映画エクソシストを上回るひどさであること、彼らは最も恐るべき人種であることも予測していました。その地下トンネルの中でおぞましい行為が行われているのです。ショーン・コムズの家からも地下トンネルが発見され、それがプレイボーイの邸宅やエレン・ディジェネレスの家にも通じていたそうです。そしてその近くにある有名人の家ともつながっていました。その噂が真実かどうかまではわかりませんが、その真相はまだ語られないでしょう。これから私たちの足元で行われていた悪事が暴露されますが、それは地下トンネルに光が当たるだけでなく、ヨーロッパでの人身売買も明らかにされます。それだけでなく、トンネルは英知や知恵も意味します。古代からの知恵がトンネルを通じて発見されるのだと思います。地下トンネルの暴露や古代から伝わる知恵の発見により、私たち人類が辿ってきた本当の歴史が明らかにされるのです。地下で行われていた惨事が明らかにされるのは、何も10月に限ったお話ではなく、来年いっぱい続くでしょう。それはとても荒々しいお話になります。いかがでしょうか。日本に人道支援が必要な大規模災害が襲う予言は以前からしていますが、今回は10月に起こるかもしれないと言っていますね。十分気を引き締めて備えておいてください。こちらで配信できないお話や、審査に落ちて配信できなかった動画などはメディアブルで配信中です。概要欄にリンクがありますので、ぜひ一度訪れてみてください。今回の動画、気に入っていただけたらチャンネル登録、グッドボタン、コメントいただけたら励みになります。最後までご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。